またの夢に、邪魔します。It's me, Viviana。ギガンテさん、ご機嫌よう、ブリアナです。みんな元気にしてた？奇遇だね。私もね、今朝犬のうんこ拾ってたらぎっくり腰になった。ブチって腰から変な音聞こえたら、そこでね、ベッドに潜り込んで、インターネットの海をさまよい、対処法を調べ、朝からね、えんやこらえんやこら、対処をして、もう全然普通に歩けちゃうくらいには回復いたしました。やはりね、普段から体を動かし続けてるってこと、結構大切みたいね。シュキピはさ、毎朝起きてすぐにストレッチ、ぶちかまして、一日の行動を始めているんですけれども、私はね、その間寝てる。寝てる。全然参加してない。稀に肩回したりとか、そう、なんか、こういう動きとかは、参加させていただきますけれども。実は、少し前にさ、YouTube のコミュニティで、私ちょっと甘いもん入れたいなぁなんつって。Water yourself? できるスイーツを皆さんにね、お教えいただけないかしらっつって書き込させていただいたんですけれども。ほいならば、1000件近く、確かね、コミュニティの方に皆さん書き込みをしてくださって、皆さんの書き込みを見ていて、調べてみるとさ、どこもかしこも美味しそうで、どないしようって思ったんですけれども、これはもうなんかこう、少しずつ頼んでいくしかないんじゃないのかしらと思って。もしかするとまたこういう機会があるかもしれないね。今回は3つ ?4 つ ?5 つ ?5 つ?あ、5つ。お取り寄せをさせていただきました。私、お腹がペコペコでございます。朝食としていただく次第でございます。私なんかちょっとあっさりめのからいきたいな。OK。こちらは何とお読みしたらいいのかしら。九十本舗？ここの絵ここの絵？本舗ここの絵本舗。多摩沢。多摩沢。下柱。仙台市からやってきた子なのかしら。ね。水飴？もち米？なんかいろんなもの使われてるということなのかしら。霜柱は湿気、衝撃、熱に弱い性質がございます。なるべく衝撃を与えないように。結構私、さっき結構手に入れるの大変だったんだよね、これね。そうだ、私ね、これ、全然売ってなくて、この霜柱。本当にね、売ってなくて、転売やろうから購入して、転売されてる方から購入して、ちょっと悔しい思いをさせていただきましたけれども。
刺激に弱いんだ。なんかベビーパウダーみたいなね、のような形状になっていますけれども、どういうことなのかしら。え、見えるかしら。見える。何これ。あ、え、あ、あ、すごい。これは食べるんじゃない。おいしい。刺激に弱すぎて私が触ると壊れていく。うん、おいしい、おいしい、おいしい。ん、落としたら大惨事だね。探すのが大変じゃない。結構ねえ、どこにあるの。え、取れないって。私がさっき砕いたやつだ。あ、繊細な飴、繊細な、なんか水飴って感じか。そうね、うん、あ、結構詰まってるね。そうなの。だからなんか緊張する、取るとき。うん、うん、水飴、うん、すごい。次楽しみにしてるの。あ、私もそれ楽しみ。ゴードメーカー、強度、強度、強度メーカー、厚みのカリンとう。私カリンと大好きなんですけれども、あ、まろやかな甘さとどこか懐かしい味わい、一度食べたらまた食べたくなる美味しさです。冷蔵庫で冷やしてから食べると冷たくカリッとした食感が楽しめます。はい、切り口あるよ。でもいつも切り口変になるから、綺麗に開けて。承知いたしました。いい匂いする。ご覧、私こんなに薄いカリンと初めて見た。美味しいね、これ。美味しい。私もっと冷やして食べてみたいかも、うん、止まらないわこれは。危ないね、うん、うん、これあれだね、いろんな人になんか渡したくなる、ね、友達とかに。そうね、食べてみてって。私先輩の桃代先輩という方がいらっしゃるんですけれども、彼女カリン道具類なんですね。結構プレゼントしよう、うん、
これはたまらないね。お母さんにこれあげよう。ね、たまらないもう。ちょっと食べていい？うん、なんかしっかりかりんとうだよね、うん、味は犬のうんこみたいな。かりんとうも大好きなんだけど、これもたまんないね、うん、この子にはこの子の良さがあるといった感じがいたします。好き。もうちょっと2枚ぐらい食べていい？あ、どうぞ。めちゃくちゃ好きかも。あ、ルミちゃんダメよ。 No。 うん、うんうん、これ今から冷蔵庫入れてさ、え、最後にもう一回食べてみる？あ、いいね。それからさ、冷凍庫に入れてみる？あ、良さそう。高級洋菓子洋酒ケーキ国広屋さんかな。なんかここまで全部色味が結構地味、地味め？地味め？控えめ？控えめ？僕たちほら素朴なお菓子好きだから。そうね、素朴ちゃん結構好き。もちろんね、こってりしたお菓子も大好きなんですけれども、うん、国広屋さんの洋酒ケーキをいただいちゃいたいと思います。これは指で大丈夫ですか？もうハサミあるから開けたぞ。以上、指で。ステーラみたいだね。このなんかしっとり感はお酒が染み込んでるのかしら。あ、お酒の香りする。決まりそう。歯なんていらない。柔らかいんだ。すごいしっとり。お酒の弱い方はなんかご注意くださいみたいな感じだ。うんうん。飲み物ペロリでございます。ブランデーみたいな、すごいいい匂いする、ね、うん、うん、見た目以上にさ水分吸ってるよね。そうね、ジューシーというか、うん、本当に見た目以上だと思う。ジュワッ、わかるわかる、そんな感じ。美味しいわ。ねえ、私でもちょっとお酒弱いから一度にね 1、2個あたりが限界なのかしら。美味しいね。うん、お酒が染みてるところがめちゃくちゃ美味しい、うんうん、大人のお菓子といった感じかしら。これまでもお母様にお渡ししたら。カステラ大好きだからそれいいかも。カステラが好きな方も結構ね来るよね、これは、うん、おいしい。でもちょっとなんかあの食道がポカポカしてきちゃった。うん。ね、この通った喉のポカポカ、ね。ねえ。おお。おまんじゅう？うん。あ、大福？あ、大福？私楽しみにしてた。嬉しい。画像で見てからね、もう気になって気になって。お菓子の日高さん？日高さん？日高。日高さん？なんじゃこら大福。いちごに栗にクリームチーズ、すごいね。確実に飛ぶやつ、
サーモンピンク。そこ大事なの。え？あ、このスタジオ違う。大きなライフコーダー。こりゃすごい。なんじゃこりゃ。こっちじゃないの。なんじゃこりゃ。そんなんじゃないかしら。え？画像で見るより美味しそうだ。いただいても？いける？これさすがに大きいかもしれない。モンハンドにいける？モンハン？これ私半分じゃないと残りのスイーツがいけない。でもボリュームあるんだ。今見るからにそうだもんね。これはねもうねお食事飲み込むまで時間かかるよね。私好き。美味しい。これはでも本当に一人一個もしくは半分こ、うん、かな。ガツンとくるね。急にお腹になんか入った感じが、入った感じがある。好き。やっぱさあんこっていいよね。あんこ入ってたら大体もう受け入れられる。僕が一番楽しみにしてるやつ言っていいですか？あ、それは私も一番楽しみにしていた子に間違いない。サボーサブールだって。サブール、うん、サブール、サブールさんからやってきたのかしら。はい、田園調布。田園調布、うん、田園調布って何？このなんか甥っ子のお絵描きみたいな。かわいいね。かわいいね。え、これかわいい。え、かわいらしい。外して持ってこようか。お願いします。私落としそう、ね、お豆腐なんかレンガみたいな。美しいね。こちらはバターケーキ。そう、ずっと食べたかった。僕らが大好きなバターケーキです。私たち、日常的にはね、バランスを考えたお食事、少し控えめなお食事をしているものですから、バターケーキ食べたいね、なんてお話ししていたんですね。やってまいりました。これサムネじゃない？ナイフだと切りづらいかな、普通の。包丁の方がいいかな。そうかもしれない。私がやって差し上げようか。自分のでもほら好きな厚みみたいな。あ、私こんくらいいただこうかな。食べる分取ったんだ。一回でこう食べる分じゃなくてトータルで。待てたよ。お先にいただいても。角から行かせていただきます。
たまんない。楽しみ。うん。ぶっ飛んだ。生きてる。これはね、魂5ミリくらい浮く。いただきます。おいしい。笑けちゃうよね。笑けちゃう、このちょっと固めのバタークリームが、私たちの正義というか、中もすごいしっとりしてて求めてた、ねえ、たまらんち、たまんないね。幸せだね。おいしすぎて途方に暮れちゃう。本当にポーってなる。あ、それはね、あの血糖値スパイクっていう。たまらんちんでございました。こうして血糖値がバチコーンってぶち上がったところで、一呼吸置いてお仕事に励みたいと思います。いいね、こういう日も必要だね、私たち、あ、そうだ、冷凍したさやつちょっと食べてみない？あ、そうね、いただこう。あ、ひんやりしてる。あ、違う、美味しいけど違いは分からない。冷やしが足りなかったかな。あんまり変わらないね、違いは分からない。おそらく最初から冷えていたんじゃないのかしら、ね、止まらなくなっちゃった。本日いただいた中で最もお気に入りの一つ、二つくらいにしておかない？全部美味しかったけど、一番はバターケーキかな。2個目がかりんとうかな。家にあったらすごい嬉しい感じ。シャクシャク食べてらっしゃったものね。私も全て好きだったんだけど、一番は同じくバターケーキ、たまらんちんでございました。同率ぐらいかな。大福美味しかったもんね。私クリームチーズに目がない、目がないもので、僕はね、あのかりんとうと洋酒ケーキが同率ぐらい、ね、悩んだけど洋酒ケーキもね、たまらなかったね。お口の中で溶けていく感じが、美味しかった。あったかい緑茶が飲みたい。このまま昼寝したら最高そう。一番やばいパターンのやつだね。そのぐらいこう幸福度に満ち溢れた時間だったね。複数のスイーツをいっぺんにいただくという機会はなかなかないものね。
お取り寄せっていいね、うん、私引きこもりだからさ、結構引きこもりながらもういろんな地方の美味しいものをいただける、うん、そしたらさ、私あのちょっと欲張っちゃうんだけど、今度はさ白米に合うお取り寄せできるおかずなんてどうかしら。いいね、えぐそうじゃない。えぐそう、何が来るのに皆さんの紹介していただく形になるけど、ちょっとさ私のわがままではございますけれども、この動画のさコメント欄に書き記してくださらない、おすすめの白米に合うおかず、お取り寄せできるものでお願いいたします。よろしくお願いいたします。楽しみ、よろしくお願いします。私あのお伝えしなきゃいけないこと、お伝えしなきゃいけないこと、たらー、私の YouTube チャンネルをご覧になってくださってる皆さんは結構ご存知の方多いかなと思うんですけれども、私の初めての著書エブリアナギガンテ世界で一番私が可愛い、そちらが文庫本に、なりました。ちっちゃいサイズでね、もともとのサイズがこちらなんですけれども、可愛らしくなってね、2月の8日に発売されたのかしら、ちょっと記憶が、 Amazon さんだったり楽天さんだったりどこかの本屋さんに置いてあると思いますので、ぜひぜひご購入くださいまし。より正しい表現になっている箇所があったりだとか、後書きが違うとか、そういったところ以外はそんなに違いはないんじゃないのかしらね。ぜひよろしくお願いいたします。それじゃ今回の動画はここまで。私ブリアンが気になったゲームの実況だったり、食事をしている姿、アクティブにスポーツのようなことにチャレンジしている動画もアップしてまいりますので、ぜひグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。次回の動画までみんないい子にして待っててね。バイ。破れかぶれにあたってはスタコラサッサ散る前に、なぜ私はこんなにも強くあらんと走るのか、甘味食べ食べ真夜中夢に舞いで大回転、あなたがいるから元気です、そこのけそこのけブリアナが通る、デリケート私もそうよ、どうよどうよ、窮屈な画面などはみ出してしまいましょう、唇からぶっ放して差し上げる。